それでは最後に決議文の朗読と採択を行います。朗読は沖縄県出身のキャリアコンサルティングメンバー嘉手刈剛様にお願いしております。嘉手刈様、よろしくお願いいたします。議文。戦後27年にわたる米軍統治下においても、沖縄県民は日本人としての魂を守り続け、ついに昭和47年5月15日に祖国日本への復帰を果たした。しかるに共産革命勢力は祖国復帰記念日をあろうことか屈辱の日とみなし、日本民族を分断する統一行動日としている。さらに琉球独立工作も進められており、このままでは5月15日が琉球独立記念日にされかねない危険な状態である。この日本民族の危機を回避するためには、ひとえに5月15日の沖縄県祖国復帰記念日を反日左翼勢力から取り戻し、日本民族再統一記念日として盛大に祝うことしかないのである。本日の沖縄県祖国復帰45周年記念靖国集会にて、祖国復帰の志を学んだ参加者一同、沖縄戦で戦った全国の英霊と祖国復帰にご尽力された方々の志を引き継ぎ、真の沖縄県祖国復帰運動を展開することをここに決意し、以下決議する。一つ、5年後の50周年を日本国民全体で祝い、1万人規模の大祭典の開催を実現する。一つ、この祖国復帰記念日を国民の祝日になるように全力を挙げて政府に働きかける。一つ、祖国復帰記念日は沖縄県民のみならず全国民が祝う日であることを学ぶセミナーを開催し、教材の開発等を行う。一つ、これらすべての目標を達成するため、首都圏在住の沖縄県出身者を中心として全国沖縄県祖国復帰50周年記念式典推進委員会を本日ここに設立する。平成29年5月20日沖縄県祖国復帰45周年記念靖国集会参加者一同、次内容にご賛同いただける方は拍手をよろしくお願いいたします。賛成多数、決議文は採択されました。ありがとうございました。以上をもちまして、沖縄県祖国復帰45周年記念靖国集会伝えよう、祖国復帰の真実語り合おう、その志のすべてのプログラムを終了いたします。ご多忙の中ご登壇いただきました先生方、ご来場いただきました皆様に深く感謝申し上げます。ぜひとも本日この場にいる私たちが原動力となって5年後の50周年を日本国民全体でお祝いし、そして1万人規模の大祭典の開催を実現させてまいりましょう。本日はご来場いただきまして誠にありがとうございました。ここで終了後に開催されます沖縄県祖国復帰45周年記念パレードについてのご説明をいただきたいと思います。
兼近様、よろしくお願いいたします。皆様、本日はお集まりいただきましてありがとうございました。この後のお知らせ、もう皆さん早く席を立ちたくてうずうずしているかと思うんですけれども、この後のお知らせをさせていただきます。16時に第一鳥居前に集合で、16時半出発のパレードがございます。まさか皆様、帰る人はいらっしゃらないかと思いますが、一応念をさせていただきました。私ももうね、1秒でも早くこの腰紐を食い込むのを早く取りたいんですけど、このままパレードに参加いたしますので、どうぞ。